1992年から1998年にかけて長崎、佐賀の両県で愛人と組んだ女が保険金目当てに自分の夫と身の子供を海で水死させたのだ。保険金のために家族の命を奪うなんてあまりにも恐ろしい事件よね。どうもずんだもんなのだ。どうも四国メタンよ。今回は長崎、佐賀連続保険金殺人事件を徹底的に解説していくのだ。被告の女は看護師の資格を持っていて睡眠薬の知識まで犯行に利用したのよね。そうなのだ。冷静に計画を立て複数の身内を次々と死に追いやったとされる事件なのだ。裁判長から冷酷非道と評されたというのも納得してしまうわ。後半では僕止めたんで、なぜ社会がこの連続犯罪を長年防げなかったのか、そして犯行の背後にあった心理構造について深く考えていくのだ。事実を知るだけでなく、この事件は投げかける問いについても一緒に考えていきましょうね。楽しんでほしいのだ。それでは早速事件の全貌に迫っていくわよ。まずこの事件がどんな背景のもとで起きたのか丁寧に追っていくのだ。被害者となった夫と幼い子供の存在をしっかり心に刻みながら見ていきたいわ。命を奪われた2人のことを忘れずに事件の経緯を見ていくのだ。保険金という金銭的な動機がいかに人を狂わせるか、この事件はまざまざと見せてくれるわよね。そしてその犯行を可能にした構造的な問題にも目を向けていくのだ。ぜひ最後まで一緒に見ていってね。この事件では1992年から1998年にかけて2人の命が奪われたのだ。6年間にわたる連続犯罪だったのね。しかも被害者の1人は犯人の身の子供だったのだ。自分の子供までなぜそんなことが可能だったのかしら。そして最大の疑問は、なぜ6年もの間犯行が続いたにもかかわらず捕まらなかったのかということなのだ。保険金という動機がありながら長期間見逃されていたわけよね。その問いを頭に置きながら事件の全貌を追っていくのだ。まず第1件目から整理していきましょう。第1件目の被害者は女 Y の夫、つまり林田富子の正式な配偶者だったのだ。夫がまず狙われたのね。夫は当時30代で家族のために真面目に働いていた普通の男性だったと伝えられているのだ。そんな人は保険金のために命を奪われたなんてあまりにも理不尽だわ。 Y はこの夫に対して事前に多額の生命保険をかけていたのだ。計画的に保険をかけてからということね。 Y は看護師の資格を持っており、睡眠導入剤の知識と入手経路を持っていたと報じられているのだ。看護師の知識が悪用されたということなの？その通りなのだ。Y はその医療知識を使って夫を無力化する手口を選んだのだ。患者を守るはずの知識が命を奪うために使われたなんて許せないわ。この後事態は急転するのだ。1992年9月10日の夜、Y は夫の食事か飲み物に睡眠導入剤を密かに混入させたのだ。薬が効き始めると夫の意識は徐々に朦朧とし、自分の身に何が起きているか理解できないまま抵抗する力を失っていったのだ。Y と愛人の男 H は意識を失った夫を抱えるようにして夜の海岸へと連れ出したのだ。周囲には人影一つなく、波の音だけが暗闇の中に響いていたのだ。2人は意識のない夫を海中へと押し込み水面下に沈めたのだ。夫はもはや助けを求める声を上げることも手足を動かして抵抗することもできなかったのだ。こうして夫は自分を殺しているのが最も信頼すべき妻であることすら知らないまま生き絶えたのだ。言葉が出ないわ。眠らされたまま海に沈められるなんてどれほど恐ろしかったか。捜査の初動では夫の死は水難事故として処理される方向に傾いていたのだ。事故扱いになっていたのね。睡眠薬が体内に残っていたとしても当初の検視では事件性が見落とされたと伝えられているのだ。そこは証拠隠滅につながっていたわけね。 Y と H は夫の死亡後生命保険金の請求手続きを速やかに進めたのだ。犯行直後から保険金を動かしていたということなの？そうなのだ。保険金を受け取ることが最初から目的だったため犯行後の行動は実に手際良かったと報じられているのだ。計画の冷たさが伝わってくるわ。こうして第1件目は事故死として処理され Y と H は保険金を手にしたのだ。夫の死は犯罪として認定されないまま6年が過ぎていったのね。そして時は流れ1998年10月27日第2件目の犯行が行われたのだ。6年後に再び、しかも被害者は自分の子供だったということね。そうなのだ。第2件目の被害者は Y の次男で幼い子供だったのだ。自分が産んだ子に手をかけるなんて胸が締め付けられるわ。次男はまだ幼く長崎県の小長井港付近で海に沈められて命を奪われたのだ。無邪気に母親を信じていたはずなのに、その母親に殺されたのね。前回と違ったのは今回の被害者が血のつながった子供であったという点なのだ。夫だけでなく自分の子供にまで保険をかけてどこまで冷酷なのかしら。次男にも事前に生命保険がかけられており、その保険金が犯行の動機だったと報じられているのだ。子供を道具のように使うなんて人として絶対に許されないわよ。手口は第1件目と共通しており、睡眠導入剤を使って無力化した後に海で水死させるという方法が踏襲されたのだ。同じ手口が繰り返されたのね。捜査本部は後に
次男殺害時に Y と H が携帯電話で頻繁に連絡を取り合っていたことを突き止めたと報じられているのだ。携帯電話の記録が重要な証拠になったのね。捜査が本格的に動き始めたのは1999年8月のことで、長崎県警が H と Y を殺人容疑で逮捕したのだ。犯行から約1年後にようやく逮捕されたということなの？そうなのだ。逮捕後に Y は取り調べの中で、7年前に死んだ夫も殺した、睡眠導入剤を飲ませたと自供したのだ。自分から第一件目も認めたのね。一方の H は当初容疑を否認していたが、間もなく保険金欲しさに2人で Y の夫を殺したと大筋で認める供述を始めたのだ。共犯者の2人が別々に自白していったのね。捜査本部は小長井港などで Y を立ち会わせて現場検証を行い、供述の裏付けを取ったのだ。現場検証まで行って証拠を固めていったわけね。1999年9月17日、長崎地方検察庁は H と Y を長崎事件における殺人罪と詐欺未遂罪で起訴したのだ。詐欺未遂というのは保険金請求が失敗したケースがあったということかしら。その通りなのだ。全ての保険金が手に入ったわけではなく、請求が認められなかったケースもあったと伝えられているのだ。それでも犯行を続けていたということが、いかに金銭への執着が強かったかを示しているわね。さらに1999年10月8日、長崎地検は H と Y を佐賀事件の殺人罪と詐欺罪でも追起訴したのだ。佐賀事件というのはまた別の犯行があったということなの？そうなのだ。H と Y は1998年9月29日、佐賀県鹿島市内の知人宅に押し入り、現金や貴金属などを強奪する強盗事件も起こしていたのだ。殺人だけでなく強盗まで犯罪の幅が広がっていたのね。被害者の知人は当時75歳で、突然の押し込み強盗に深く傷ついたと伝えられているのだ。高齢の方が自宅で襲われるなんてどれほど恐ろしかったかは。1998年10月27日、長崎県小長井町の海岸付近、秋の夕暮れが迫る時間帯のことだったのだ。次男 Y が自分の子供を手にかけたその現場ね。 Y は次男を車に乗せ、小長井港へと連れ出したのだ。海風が冷たく、港には人影もほとんどなかったと伝えられているのだ。Y はあらかじめ睡眠導入剤を用意しており、飲み物に混ぜて次男に飲ませていたのだ。少年の意識は徐々に朦朧とし、自力で立つことも難しい状態になっていったのだ。Y は意識の薄れた次男を抱えるようにして岸壁へと近づき、その小さな体を海中へと沈めたのだ。少年が水面に浮かび上がることはなかったのだ。現場には少年の靴が脱げて残されており、岸壁の円には手がかりを示すわずかな痕跡が残っていたのだ。Y はその後、携帯電話で H に連絡を取り、犯行が完了したことを告げたのだ。捜査本部は後に、この日の通話記録を重要な証拠として押さえることになるのだ。少年はその日の朝、学校の友達に、明日また遊ぼうな、と声をかけていたと、クラスメートが証言しているのだ。その言葉が最後になってしまったのね。自分の産んだ子供に薬を飲ませて海に沈めるなんてどんな言葉でも言い表せないわ。 Y は H との間に多額の保険金を目当てとした計画を練っており、次男にも事前に生命保険がかけられていたのだ。保険金は数千万円規模に及んでいたと報じられているのだ。我が子の命に保険金をかけて計画的に、それが動機ということなの？そうなのだ。 Y には看護師の資格があり、睡眠導入剤の扱いに精通していたのだ。その知識が殺害の手段として使われたというのは裁判でも重く認定されているのだ。専門知識を人を助けるためではなく、身内を殺すために使うなんて許せないわよ。再犯という点でも見逃せないのだが、 Y はこれより6年前の1992年、すでに夫を同様の手口で殺害していたのだ。6年前にもということは、夫殺害の時点で誰も気づかなかったということなの？そうなのだ。夫の死は当初事故死として処理されていたのだ。 Y が睡眠導入剤を飲ませた後に水死させるという手口が最初の犯行でもすでに使われていたと伝えられているのだ。同じ手口が繰り返されていたのに6年間も見抜けなかったということよね。社会がその犯行を止められなかったということじゃないの？まさにそうなのだ。証拠隠滅という観点でも Y と H は犯行後に通話記録を消去しようとするなど痕跡を消す行動をとっていたと捜査当局は見ているのだ。証拠を消そうとしていたので、それでもどうやって逮捕に至ったのかしら？逮捕のきっかけは次男の死亡後に保険会社が支払いを渋り、不審な点を指摘したことだったのだ。保険会社の調査が長崎県警への情報提供につながったと伝えられているのだ。保険金を請求した瞬間に疑いの目が向いたということなのね。1999年8月30日、長崎県警は H と Y、当時それぞれ52歳と40歳の2人を殺人容疑で逮捕したのだ。逮捕後、Y は7年前に死んだ夫も殺したと自供し、夫の殺害についても認めたのだ。逮捕されてから自白したので、それまで7年間夫の死は事故として扱われていたということなの？そうなのだ。
H も当初は否認していたが、やがて保険金欲しさに2人で Y の夫を殺したと大筋を認める供述を始めたのだ。2人の供述は出揃ってようやく全容が明らかになっていったのね。長崎地方検察庁は同年9月17日に H と Y を長崎事件の殺人罪と詐欺未遂罪で起訴し、10月8日には佐賀事件の殺人罪と詐欺罪でも追起訴したのだ。2つの殺人事件と強盗や詐欺まで起訴状の内容だけでも重みが伝わってくるわ。裁判では第一審の長崎地裁が H に死刑、Y に無期懲役を言い渡し、控訴審の福岡高裁でも同様の判断が維持され、最終的に2008年最高裁が H の上告を棄却して死刑が確定したのだ。死刑と無期懲役、裁判長が冷酷非道と評したというのが判決の重さに表れているわね。ここからは僕とメタンの見解を話したいのだ。事実だけじゃわからない部分について私たちなりに考えてみるわよ。まず確認したいのだが、この事件には再犯というサブフラグが強く関わっているのだ。再犯というのは Y が夫を1992年に殺して、さらに1998年に次男まで殺したということよね。そうなのだ。最初の犯行から6年間 Y は社会の中で普通に生活を続けながら、誰にも疑われることなく再び犯行に及んだのだ。6年間も見抜かれなかったなんて、社会の目がいかに届いていなかったかがわかるわ。ここで重要なのだ。なぜ社会は Y の再犯を防げなかったのか、僕はこう思うのだ。聞かせてちょうだい。 Y は看護師資格を持っていたのだ。睡眠導入剤を調合できる専門知識があったからこそ、夫の死が事故や病死に見えたのだと思うのだ。専門知識が犯行を隠蔽するツールになっていたということね。つまり最初の夫の死が事故として処理されてしまい、捜査の目が向かなかったのだ。これが再犯を許した最大の要因だと思うのだ。捜査の網をくぐり抜けたまま6年が経過してしまったわけで、本当に恐ろしいわ。もし最初の夫の死亡時点で不審死として精査されていれば、次男の命は救われていた可能性があるのだ。次男はまだ幼かったはずよね。防げたかもしれない死だったというのが胸に刺さるわ。次に僕が強調したいのは証拠隠滅のフラグなのだ。 Y は夫の死を睡眠導入剤で偽装し、H と共に次男を海で水死させる形を選んだのだ。水死という方法を選んだのも証拠を残さないための計算だったのかしら。僕はそう思うのだ。歴史は外傷が残りにくく、事故との区別が難しいのだ。睡眠薬を事前に飲ませて抵抗できない状態にしてから海に沈めるという手順は非常に計画的なのだ。計画的というより冷静すぎて恐ろしいわ。自分の子供に対してそこまでできるなんて。しかも次男の殺害時に Y と H が携帯電話で頻繁に連絡を取り合っていたことが捜査で判明しているのだ。これは役割分担があったことを示しているのだと思うのだ。連絡を取り合いながら実行していたということは、2人の間で綿密な打ち合わせがあったということよね。そうなのだ。ここから僕は犯人プロファイリングに入りたいのだ。この2件の犯行に共通する要素を整理すると、犯人像が浮かび上がってくると思うのだ。整理してみましょうか。まず被害者は全員 Y と血縁または婚姻関係にある身内なのだ。夫、そして自分の次男、外部の人間ではなく最も信頼されるべき存在が標的にされているのだ。信頼関係を逆手にとって近づき、抵抗できないようにして殺す身内だからこそ可能だった犯行よね。次に全ての犯行に保険金という明確な経済的動機があるのだ。衝動的な感情に流されたのではなく、金のために計算して動いているのだ。感情より損得感情が優先されていたということね。そして Y は看護師という社会的信用を持ちながら、内側では全く異なる顔を持っていたのだ。これは二表性の高い人物というプロファイルに当てはまると思うのだ。外からは普通の医療従事者に見えていたのに、内側では家族を道具のように扱っていたということよね。そうなのだ。さらに H と Y の関係に注目するのだ。愛人関係にある男性を共犯に引き込み、6年間その関係を維持し続けたのだ。 H を動かし続けた Y の影響力というのもかなり強かったのでしょうね。僕は Y がこの犯罪の指導者だったと思うのだ。睡眠薬の知識を持つのは Y、保険金をかけたのも Y、被害者と日常的に接触できたのも Y なのだ。でも H も Y の夫を殺したことを自供しているわよね。 H が単なる道具だったとは言い切れないんじゃないかしら。確かにそうなのだ。 H には保険金を得たいという自分の欲望もあったと思うのだ。ただ計画を立案し実行を設計したのは Y だったという点は変わらないと思うのだ。主導は Y で H はその計画に乗った形ということかしら。僕はそう考えるのだ。この2人の関係は対等な共犯ではなく、 Y が H を利用する構造だったのだと思うのだ。そう考えると H が逮捕当初に否認していたのも Y との関係性の中で自分の立場を守ろうとしていたからかもしれないわね。その可能性はあると思うのだ。
H が大筋で認め始めたのは Y が先に自供した後なのだ。Y が H をコントロールしていた関係が崩れた瞬間だったのかもしれないのだ。供述の順番にもそういう力学が働いていたとしたら Y の操作性の高さが際立つわね。こうした要素を全部まとめると Y は感情的な衝動を持たず、目的のために身内を含む人間を道具として使い切れる冷酷な計算型の人物だと僕は思うのだ。裁判長が冷酷非道と評したのはまさにそこよね。感情がないというより感情を持ちながら意図的に切り離せる人間の怖さというか。一方 H については Y の計画に乗ることで自分も利益を得ようとした追随型の共犯者だと僕は見ているのだ。主体性はあったが発案力は Y に依存していたと思うのだ。それで一審も控訴審も H と Y で量刑に差がついたのかもしれないわね。僕はやっぱりこの事件の核心は Y という人物の二表性と計算性にあると思うのだ。看護師として生命を守る立場にいながら保険金のために命を奪う設計ができてしまう、その矛盾が最も恐ろしいのだ。私も同じ見方をしているわ。でも同時に6年間誰も気づけなかった社会の側の問題も切り離して考えてはいけないと思うわ。では次になぜ Y はこの犯行を一件で止められなかったのかを考えたいのだ。一度やって終わりじゃなく6年後にまた繰り返しているのよね。そうなのだ。1992年に夫を殺害して保険金を受け取り、その後も普通に生活を続けていたのだ。逮捕もされず疑われもしなかったのだ。その逃げ切れたという経験が次の犯行への心理的な壁をされたということかしら。僕はまさにそこが確信だと思うのだ。最初の犯行データ成功体験が Y の中で一つの方程式として完成してしまったのだと思うのだ。保険金をかけて睡眠薬を使って水死に見せかける、その手順が一度うまくいったからまた使えると判断したのね。しかも夫の死は事故や病死として処理されていたのだ。公的に問題なしと認定されたことが Y の確信をさらに深めたと思うのだ。それって単なる成功体験じゃなくて社会に許されたと誤認してしまったということよね。僕はこう思うのだ。欲求のエスカレートというよりこの方法は機能するという冷静な判断が積み重なっていったのだと思うのだ。感情的な暴走ではなく合理的な継続だったのだ。感情的な暴走じゃないからむしろ止まりにくかったということを。そうなのだ。衝動なら何かのきっかけで収まることもあるのだ。でも計算して成功したという記憶はむしろ次の計画を後押しするのだ。6年後に自分の子供に手をかけたのもその延長線上にあると考えると本当に恐ろしいわ。次男への犯行は Y にとって方程式の応用だったと僕は見ているのだ。夫で確立した手順を今度は身の子に使ったのだ。その判断ができてしまうという点がこの事件の最も深い闇だと思うのだ。愛情があるはずの対象にまで計算を向けられる、その感覚の欠如が冷酷非道という言葉に集約されているのね。次になぜ6年間も捜査の網にかからなかったのかを考えたいのだ。夫の死から1992年、次男の死が1998年、その間ずっと見逃されていたわけよね。まず夫の死について言えば死因が水死として処理されたのだ。睡眠薬を飲ませてから海に沈めるという手口は外傷が残りにくく事故死との区別が非常に難しいのだ。解剖や薬物検査をしっかりやっていれば睡眠薬の成分は検出できたんじゃないかしら。そこが捜査の最初の盲点だと思うのだ。当時溺死として処理される案件に対して薬物スクリーニングが徹底されていたとは言えない状況があったのだ。事故の可能性があると判断した時点でもう少し踏み込んだ調査をすべきだったわよね。さらに言えば Y は看護師の資格を持っていたのだ。医療の知識があるという点で周囲からも信頼できる人物として見られていた可能性があるのだ。職業的な信頼が疑いの目を向けにくくさせていたということかしら。僕はそう思うのだ。保険会社も捜査機関も看護師という属性が一種のフィルターとして機能していたと思うのだ。まさかケアの知識を殺害に使うとは想定しにくかったのだ。専門知識を持つ人間が内側から悪用するケースに当時の制度は対応できていなかったのね。もう一つの盲点は保険金の契約状況を横断的に確認する仕組みがなかったことだと思うのだ。夫に続いて次男にも多額の保険をかけていたにもかかわらずそれが捜査の短所にはなっていなかったのだ。複数の保険会社にまたがっていたとしても情報を統合できていれば異常に気づけたんじゃないの。当時は保険会社間での情報共有や警察との連携体制が現在ほど整備されていなかったのだ。Y はその制度の隙間を意図的かどうかはともかく結果的に利用していたのだ。制度の不備そのものが連続犯行を可能にしていた側面があるということね。そして H と Y が携帯電話で頻繁に連絡を取り合っていたことは次男の事件後の捜査で判明しているのだ。もし通信記録の解析がもう少し早い段階で行われていれば次男の死の直後に不審点をつかめていたかもしれないのだ。手遅れになってから技術的な証拠が見つかるというのは本当に悔しいわ。加えて
Y が7年前に夫も殺したと自供したのは逮捕後のことなのだ。つまり夫の死は最初から他殺として捜査されていなかったのだ。逮捕のきっかけは次男の事件であって、夫の件は自供で初めて明らかになったのね。そうなのだ。初動で事故の可能性があると判断した段階で捜査を深掘りしていれば、夫の死も早期に他殺と認定できた可能性があるのだ。そしてそれが次男の命を救うことにつながったかもしれないのだ。初動の判断の甘さが6年もの悲劇を防げなかったということよね。それは制度の問題でもあるけれど、個々の判断の問題でもあるわ。僕はやっぱりこの事件が連続した最大の理由は1件目が完全に見逃されたという事実にあると思うのだ。成功体験以前に社会と制度が Y に対してノーリアクションだったことが2件目への扉を開けてしまったのだと思うのだ。私も同じ見方をしているわ。でも付け加えるとしたら、制度の整備だけじゃなく、身近な人間関係の中で異変を察知する感度も問われていると思うわ。というわけで今回は長崎佐賀連続保険金殺人事件を解説したのだ。どうだったメタン？保険金という金銭的な欲望のために夫と我が子の命まで奪うなんて想像を絶する冷酷さを感じたわ。そして1件目が見逃されたことで連鎖した構造は制度の問題として深刻に受け止めなければいけないわ。犠牲になった Y の夫と次男は最も信頼すべき家族によって命を奪われたのだ。2人がどれほど無念だったか思いを馳せずにはいられないのだ。安心できるはずの家庭が最も危険な場所になってしまっていたので、どうか安らかに眠ってほしいわ。ここまで見てくれてありがとうなのだ。チャンネル登録と高評価をしてくれると嬉しいわ。概要欄に再生リストも貼ってあるからぜひ見てほしいのだ。コメント欄ではこの事件についてみんなの意見を聞かせてね。また明日なのだ。